ちは、奈良義智です、台北から始まって高雄に巡回して、この台南が最後の、展覧会場です。本当に台湾に呼んでもらって、いろいろな場所で展示できてとても光栄だと思ったし、特にその展覧会をこうツアーしている間に、台南で新たに作品を、その隔離期間中にたくさん書くことができたので、今回の台南の展覧会はその隔離期間に書いた紙に書いたものがすごくたくさん増えてます。だからそれが他のとこと全然違ってて、よりリアルに僕がどういうふうにこう隔離期間を過ごしたのかが分かるかもしれない。それと本当に台北から始まった展覧会は少しずつ作品が増えて、高雄でも増えたけど、今回が一番僕は何の気負いもなく自然に生まれた作品が飾られていると思います。すごい小さな紙に書いた作品だけど、とても自分の心の中が出たものばかりだと思うので、ぜひ会場に来て見てくれたらいいなと思います。本当に、ありがとうございます。